北陸新幹線には、東京から長野までを走る、朝間、という列車がある。この朝間号は、1997年の長野開業当時から使われている。当時は長野まで最短79分で結んでいた。もちろん、これは最短なので、各駅停車タイプの朝間は遅かった。ここで待った。実はこの朝間号、すごい停車パターンを持つ列車なのだ。ここでは、2015年の神奈川開業前の話をしていく。先ほどの79分で、東京、長野間を走る列車、朝間3号は、東京の次は終点長野と、ノンストップの列車だ。ただし、2002年のダイヤ改正で消滅した。それでは停車パターンを見ていこう。東京、大宮、上田、長野に止まるのが1往復、うち、上り列車は上田を通過。長野、上田、佐久平大宮、上野、東京に止まる上り列車が2本、うち1本は佐久平通過。東京、上野、大宮、軽井沢、佐久平、上田、長野に止まるのが 4.5 往復、うち下り2本、上り1本は、佐久平、上田を通過。東京、上野、大宮、高崎、安中春菜、軽井沢、佐久平、上田、長野に止まるのが 14.5 往復、うち、下り6本、上り7本は安中春菜に停車。東京、上野、大宮、熊谷、高崎からは各駅に止まるのが5往復、うち下り4本、上り3本は安中春菜に停車。東京から長野までの各駅に止まるのが1往復。東京から軽井沢までの各駅に止まるのが1往復、うち下り列車が熊谷、本庄早稲田を通過、上下ともに、臨時で各駅に止まり、長野まで運転延長する。軽井沢から長野までの各駅に止まるのが下り1本、平日のみ運行でど休日は運休。これらが朝間号の停車パターンだ。ちなみにこの停車パターン、運転延長、一部列車通過、ノンストップ便なども含めて、17もの停車パターンがある。一つの列車名でこんなに停車パターンがあるのは、とてもすごいことだと思う。止まると思って待機を、通過したりすることもよくある。これが20年近く続いたのだ。ちなみに、今の朝間号は、停車パターンが8パターンと、だいぶわかりやすくなった。